想要解决肌肤在意的问题吗？重点是要提升肌肤的美肌复活力。Sofina IP 土台美容液帮你做到。日本からのスキンケア新提案、洗顔後まずこの土台美容液を。約2000万個のマイクロ炭酸泡が肌に密着し、あなたの土台力を高めます。高浓度的碳酸精华能迅速渗入角质层，为你的肌肤注入满满的美肌能量。次はアルブランローションを顔全体になじませ、美白と保湿成分を肌にスーッと浸透させます。最後はアルブランエマルジョンで潤いを与え、透明感あふれる肌へ導きます。简单的美肌3步骤解决你在意的肌肤问题，实现不思议的水润弹力肌。更多美丽咨询，请洽全神 Sofina 专柜。